どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、アメリカン航空の、バイマイルキャンペーンがね、やっておりますので、今回ねこちらを解説していきたいと思います。最大 55%、ボーナスマイル、さらに 10% オフキャンペーンということで、今日ね2月の15日ですけども、これね明日までのキャンペーンなんですよね。ちょっとねアップするのがね遅くなってね申し訳ないですね。今回のこのキャンペーンなんですけども、最大数のね15万マイルを購入すると 55% オフっていう 55% ボーナスマイルですね、ついて、さらに 10% オフっていう形になります。これね残念ながらね、この15万マイル以下1万5000マイルが6万9000マイルまで 30% ボーナス、プラス 10% オフでとなっているんですね。で、7万マイルから14万9000マイルまで購入で 50% ボーナスマイルプラス 10% オフっていう感じで、このマックスのね15万マイルまで購入すると 55%、ボーナスマイルプラス 10% オフという形で、最大のボーナスマイルをね獲得するには最大数までね購入しないとボーナスマイルがマックスでつきませんので、ちょっとそこは残念かなっていうところなんですけども、これね15万マイルを購入するといくら分になって、マイル単価がいくらぐらいになるかっていうのをねざっと計算すると、15万マイル購入すると8万2500マイルのボーナスがついて、合計で23万2500マイルっていう感じになります。でこれが 4315.05 ドルということで、日本円に計算すると、これが110円で47万4655円、これが108円の場合46万6025円ということで、こちらね110円の場合マイル単価が 2円と04円、これが108円の場合2円っていう感じでね、ギリギリっていう感じなんで、これがねすごいお得かっていうとっていう感じなんですよね。でこのバイマイルキャンペーンは外資系のね航空会社だと、結構ね、年に何回かやっておりますんで、どのタイミングで購入するかっていうのはね、その人それぞれなんで、どのタイミングでもいいと思うんですけども、今回のボーナスマイルキャンペーンはちょっと渋めっていう感じですかね。で、こちらのキャンペーンで購入したマイルはですね、すぐ付与されるということなんですけども、最大で8時間かかる可能性があるっていうふうに公式サイトに書いてあるのと、このバイマイルっていうこのマイルを購入する行為なんですけども、アメリカン航空の場合はアカウントを作成してからね30日以上経たないとこのバイマイルっていうのができないので、今回ね見送られた方でもひとまずねアカウントだけ作るように、しといた方がいいかなと個人的には思います。でアカウント作るとね、なぜか1000マイルもらえますんで、一応ね作っといた方がいいかなと思います。このなんでこの1000マイルがつくかねちょっとよくわかんないんですけども、ひとまず私がね作成した時は、私ね、半年前ぐらいに作成してまだね何にもしてないんですけども、1000マイル付与されましたんでこれね多分もらえるキャンペーンですので、もしね今後アメリカン航空のね、マイレージね、使っていきたいよって方はね、このタイミングで作っておくと、次回のバイマイルキャンペーンの時にね、利用できるかなっていう感じですね。でこのアメリカン航空のマイレージのね、基本スペックをねちょっと簡単に、説明していきたいなと思うんですけども、このアメリカン航空のマイレージサービスは有効期限が基本的にありません。ありませんっていうと語弊があるんですけども、増えたり減ったりすると、延長っていう感じになりますんで、基本ね実質無期限っていう感じで見ていただければ大丈夫かと思います。普天航空券の発券なんですけども、 ANA とか JAL とかね、そういう国内の、航空会社だと、親族にしか発行できませんけども、誰にでもね、発行することができます。で、日程変更も無料、キャンセルは、150ドルで、発券してから24時間以内は、無料っていう風になっております。で、片道発券が、このアメリカン航空の場合は、できるのと、一番ねアメリカン航空でいい点っていうのは燃油サーチャージがかかんないんですよね。この燃油サーチャージっていうのも、値段が結構時期によって変わるんですけども、ANA とかね、JAL とかだと、特典航空券取った場合でも、この、
ANA、JAL で利用する場合はね、燃油サーチャージっていうものがかかって、まあ、大体東京、ニューヨークの場合で、3万とかね、3万から5万とかね、まあ、それ時期によって値段変わるんですけども、税金と一緒にね、降ってきますんで、特典航空券を取った場合でも、まあ、この料金はかかってしまうんですね、ANA とか JAL の場合は。ですけども、このアメリカン航空の場合は、まあ、税金だけで、まあ、利用できるということなんで、まあ、大体1万円いかないぐらいでね、もっと安いというか、もっと安いんでね、うん、利用することができます。で、マイレージプログラムなんですけども、アメリカンエアラインは、ANA とは違って JAL とかの、スターアライアンスではなく、ワンワールドっていうところに加盟しています。まあ、大体ねワンワールドのグループと、それ以外にね独自でアラスカ航空とかハワイアン航空とかね、そういうところで、ところと、提携しております。で次にですねこのアメリカン航空のマイレージサービスを、日本の方がね、利用するおすすめ路線っていうのを、まあ、ちょっとね簡単に見ていきたいなと思うんですけども、カタール航空の、日本からドーハ路線のビジネスクラス、こちらだと、アメリカン航空の場合ね4万マイルで、まあ、取れるんですよね。でこれが JAL だと、まあ、6万マイルする区間なんで、まあおすすめですよね。まあドーハに行くかっていうところはね、まああると思うんですけども、まあ飛行機とかね、リクマイラーの方で、まあ、いろんな国に行きたいっていう方はね、いいですよね。JAL で6万マイルかかるところが、まあ、アメリカンエアラインだと、まあ、4万マイルで行けてしまうっていう感じなんでね。で、あとね、もう一つ、エディハド航空の、日本からアブダビ。こちらもビジネスクラスね、4万マイルで行くことができます。でね、アメリカンエアラインで、東京からね、ドーハ、まあ、最初に紹介したドーハを検索すると、経由便とかも結構出てくるんですよね。一応ね画像出しておきますけども、JAL の、ビジネスクラスと、カタール航空のビジネスクラス、まあ、これ両方して、両方の、ね、ビジネスクラスを楽しみながら、まあ、このドーハまで行けたりね、まあ、それ以外だと、まあ、カタール航空のエアバス380でね、まあ、直行で行けたりとかね、まあ、2パターンあるんですけども、まあ、こんな感じでね、経由便も楽しめて、まあ、2つのねビジネスクラス、2つの航空会社のビジネスクラスをね、まあ、利用するみたいな感じの利用の仕方もできます。それでは最後にですね、アメリカン航空のこのマイルの貯め方ってこれどうやって貯めんのっていう感じですよね。アメリカン航空のマイルの貯め方っていうのは、まあ、今回紹介した、バイマイルっていうのね、まあ、購入してマイルを貯めるっていう方法があります。でこれはまあキャンペーンの時はね結構いいかなと思うんですけども、まあ、渋い時は渋いんでね、まあ、でお金がかかる行為ですんで、まあ何ですかね、まあ、お金に余裕があればっていうのと、まあ、狙いたい路線とね、この座席にどうしても乗ってみたいみたいな時にね、まあ、利用するのはね、まあ、いいと思うんですけども、バイマイルっていう方法がね一つあります。次に、ワンワールドの飛行機に乗ってアメリカンエアラインに、マイレージサービスをつけるっていう方法ですね。まあ、こちらワンワールドなんで、まあ、日本国内でいうと、まあ、JAL とかね、利用した時に、こちらに、マイレージ番号を登録すれば、アメリカンエアラインのね、マイレージサービスに、マイルをつけることができます。で次にですね、SPG アメックスクレジットカードですね。まあ、私もこのチャンネルでね結構紹介させていただいている SPG アメックスなんですけども、こちらねマリオットボンボイポイントが、まあ、貯まるわけなんですよね。でそのマリオットボンボイポイントを、6万ポイント一気にマイレージサービスに交換すると、まあ、本来2万マイルにしかならないところが2万5千マイルに交換することができるんですよね。ですので、還元率は 1.25% ということで、SPG アメックスからね、このアメリカンエアラインも 1.25% の還元率でね、貯めることができますんで、まあ、クレジットカード決済をね、SPG アメックスにね、集中させて、まあ、貯めるっていう方法もあります。でね、昨年の何月だったかな、9月か、9月ぐらいだったと思うんですけども、ホテルのポイントから、各会社のね、マイレージに交換すると、25% 増量キャンペーンみたいなのね、去年あったんですよね。うん、ですんで、まあ、そういうタイミングでね交換するっていうのもねかなりおすすめなんですよね。だ先ほど言った SPG アメックスのマリオットボンボポイントはホテルのポイントなんですよね。ですんで、まあ、これを一気にアメリカンエアラインとかね、交換するっていうのもね一つの手ですよね。本来6万ポイント一気に交換すると、まあ、2万5000マイルっていう話をしましたけども、まあ、それがねキャンペーン中だとさらに 25% 乗って、6万ポイントがそのまま3万1000マイルぐらいまでなったんですよね。
だからそういうキャンペーンの時にね、まあ、一気に交換するっていうのもね一つの手だなと思います。いかがだったでしょうか。今回はアメリカン航空の、ボーナスマイルキャンペーンですね、解説させていただきましたけども、まあ、今日ねこの動画公開されて、期限は明日までというふうになっておりますんで、もしね購入される方は、まあ、急いで、ね、判断していただいて、もしね購入されない方も今後ねアメリカンエアラインちょっと乗ってみたいなっていう方はですね、ひとまず、アカウントだけね、まあ、利用するあの発行することをお勧めします。でこのアカウントの作成画面はですね、あの概要欄に貼っておきますんで、もしよかったらね、利用してみてはいかがでしょうか。今回の動画はね、こんな感じで、終わりたいと思います。この動画が役に立った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。